当ですか？何食べましたか？私、ミノボンそば。ミノそば、美味しかったですか？あ、本当ですか？じゃあそうしようかな。山かけそば美味しかった。何そばですか？山かけそば。山かけそば。主人が柚子そばな。ああ、そうなんですね。いずれも OK。オッケー、ありがとうございます。あ、1名。あ、どうぞ。どうぞどうぞ。全然ありがとうございます。サルリスアナグマ
らしいですよね。かわいい。こっち向いて。行っちゃいました1キロ。